こんにちは。スラッピースラッピースラッピー。どういう意味これ。なんか可愛いなって思ってゾゾタウンで買ったんだけど。スラッピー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 。ずさんな？ぐちゃぐちゃ、いい加減な。え、じゃあこれ、6回もずさんずさんずさん。ずさんずさんずさんってこと？いい加減な服ってこと？あ、でも今日の動画にぴったりなんじゃ。そう、皆さん、ずさんな美容整形に当たりたくないですよね？おー、完全に偶然に噛み合った。そう、私、美容整形の動画を出した時に、トップ3くらいで多い質問。どのクリニックがいいですか？どのクリニックが失敗しないですか？評判のいいクリニックはどこですか？評判の悪いクリニックはどこですか？って、そんな感じのことが絶対上位に入ってくるんですよ。まあ、それに対する答えは、先生の美的センスとか、技術とか、から当たりをつけていった方が私はいいと思うから、クリニックっていうよりは知っといて選ぶといいよみたいな話をね、今まではしてきたんです。だけどやっぱクリニックによって特徴ってあるわけですよ。まあ、今までなんであんまり触れてこなかったかっていうと、そこら辺に良し悪しをつけるのって良くないよなっていうので、自分が経験した中でいいのだけをその施術ごとに見せていくっていう形をとってたんですけど、まあ、最近すごくクリニックに関する質問が多いので行っちゃいますかって思ってこういう動画初です。私の YouTube 人生6年ぐらいの中で、私そして私の周りの整形依存症、そこら辺から聞いた話なんかも私がまとめて私が晒していきたいと思います。いいところも言うし悪いところも言います。なんで正直ちょっと出すの怖いんだけど、やっていきたいと思います。というわけで今日晒していくクリニックさんは、湘南美容クリニックさん、高須クリニックさん、伊勢屋クリニックさん、リッツ美容外科さん、ベリテクリニックさん、最後に TA クリニックさん。こちらよく YouTube でも、まあ、見るかなっていうようなクリニックさんの特徴をまとめてみたので、よかったら最後まで見てください。わー、ドキドキだ。じゃあ1つ目、湘南美容クリニックさん。こちら日本で言うと最大手と言っていいクリニックさんだと思います。全体的なこう SBC メディカルグループみたいな、そういう大きな大元の話をすると、もう本当に全国逆にない場所あるんってぐらいクリニックさんがあったりとかして、全国展開で行きやすい、そして値段が安い、予約が取りやすい、症例が多い、この辺が特徴かなと私は思います。まあ、予約についてはこれ先生にもよるんですけど、クリニック全体としてはやっぱり医師も多いし、お休みとかも多分年末年始ぐらいしかないんじゃないかなってぐらい休んでるのを見たことがないので、あ、先生この日は出勤してないんだはあるけど、まあ、どの側面をとっても行きやすいクリニックさんだと思います。やっぱりこういった特徴があるので、学生さんとか整形初心者の人、一番初めに整形をするときとかに行く人が多いんですけど、悪いところを言うと、これね、いいところでもあるんですけど、さっき言ったみたいに医師が多すぎるので、そういう何も知らない状態で行くと、すごい当たり外れを感じることが多いなっていう風に思います。得意な施術が先生によって違ったりとか、美的感覚っていうのも、まあ、湘南さん全体が結構ナチュラル整形、プチ整形が多いイメージがあるんですけど、やっぱり先生によってちょっとずつ美的感覚も違ったりとかってするので、なんか違ったって言ってる人を見ると、大体下調べ不足だったりとかってするなっていう風に思います。値段安くやる代わりに、インスタに写真使わせてくださいとかっていうモニターもよく募集してるっていうか、個々の先生が提案してくれることが多いクリニックさんかなと思うので、値段が安いっていうところでやりやすいとは思うんですけど、やっぱり値段だけじゃないので、そこの下調べっていうのはすごい重要なクリニックさんかなと思います。なんで意外と整形くろうとさんが調整のために行くとか、そういう風に使ってる人が私の周りにも多いかなっていう印象です。まあ、結構最近は湘南さんの先生ってインスタのアカウントがあったりとかってするので、そこに症例写真がバーって出てきて結構見やすかったりするので、まあ、自分の行けそうな範囲の湘南さんのサイトを見て、医師一覧を見て、検索をかけて症例をある程度見て、でそこからカウンセリングの目星をつけていったりとか、まあ、大きいクリニックさんのいいところとしてすごい感じたのは、同日に複数の医師とお話ができたりするんですよ。先生の時間が空いてればなんですけど、何人か目星をつけてうまくいけばカウンセリング周りが短く終わるっていうのが、そこは大きいクリニックさんの強みだなっていうふうに思います。まあ、でも中にはカウンセリングの時間が短い先生がいたりとか、やっぱり値段コストを下げてる分、アフターケアっていうところに関しては少なめかなっていう印象なので、私としてはプチ整形系で行くのがおすすめです。予約が取りやすいとか値段が安いとか、そういう特徴を活かしてプチ整形系で行くっていうのが結構いいかなと思います。あ、でも脂肪吸引系とか
得意な先生もいたりとか、まあ、先生によって結構大きい手術を取り扱ってたりとかもするので、まあ、何にせよ下調べかなとは思います。まあ、でもカウンセリング無料だったりとか、キャンペーンもよくやってるクリニックさんなので、整形を考えている人は絶対に見ておいた方がいいかなって思う。不動の最大手かなと思います。次、高須クリニックさん。パチンコを出してたり、CM を流してたり、結構派手なプロモーションをしているイメージがあると思うんですけど、割とナチュラル志向な整形をするクリニックさんな気がする。で、院内もあの CM から受ける印象からすると全然ギラギラしてなくて、こういい印象だった。ちょっとエンタメ性ありすぎて怖いなって思う人とかいるんかなって思ったんだけど、行ってみるとそうでもない。で、高須クリニックさんは芸能人の方でも行ってる方多いっていう噂をよく聞くんですけど、その中でもまあ、例えばアイドルとかそういった可愛らしい顔がっつりこういじるっていうよりは、クリンって丸めにしたりとか、そういう増やす整形、そういう整形のイメージです。これから話すこうリッツさんとかベリテさんとかだと骨を動かしたりとか、それとはちょっと違うかなっていう、そこまでこうがっつりっていうイメージではないです。術式も仕上がりもナチュラルが得意なのかなっていう印象で、私が前行った時の印象なんですけど、接客がすごいさっぱりしてる。人によっちゃ冷たいって感じるかも。まあ、わからない。私も通ってたわけじゃないんだけど、結構クリニックさんって、はい、そうですね、みたいな感じのところが多いんだけど、高須さんは結構本当にすごいさっぱり。でも悪いところを挙げると、高須さんといえば、これみたいなイメージがあんまりないから、わかりにくい。でも逆に言ったら多分どの施術もバランスよくやってるのかなっていう感じなんだけど、整形仲間の中で知名度がすごいある割に名前があんまり出ない。ここの整形やりたいんだけどどこがいいと思う？とか言って意見交換をしたりとかした時に、あ、じゃあその部位だったら高須だねみたいな話にはあんまりならない。だから高須さんも大きな整形とか、これと言ったらこれみたいな感じじゃなくて、プチ整形で利用する人が多いのかもっていう風に思います。高須さんと湘南さんはなんとなく似てるかなっていう、どちらもでも利用する人が本当に多い。私はパチンコが打ってみたいって思ってます。じゃあ3つ目、伊勢屋クリニックさん。私も何回か動画撮らせていただきました。ここ数年ですごい名前が出てきたなっていう印象で、成長率がえぐい。確か指原さんとかもインスタかなんかに載せてたかな。あ、伊勢屋さんのインスタの方に313週間前、うわ、いつそれに、サインを置きましたよっていう更新がされてるので、指原さんの影響力みたいのもありそうだなって思うんですけど、本当にここ最近よく周りでも行ってるなっていう印象で、インフルエンサーもよく行ってます。脱毛だったりとか、ほくろ取ったりとか、ピアス開けるとかもやってるのかな。そういうのでよく行ってる印象です。で、私の伊勢屋クリニックでの最推しが吉種先生っていう方がいるんですけど、その方が整形やめるのも一つの決断ですみたいな感じの考えの人で、押し売りとかがない印象、寄り添うカウンセリングっていうのかな、とにかく丁寧だなっていうふうに思います。まあ、これ私がインフルエンサーだからだろうって思う人いると思うんですけど、私の友達でインフルエンサーじゃなくても私の動画を見ていった子とかもいるので、まあ、私の周りの印象ではカウンセリングが丁寧で質問しやすい環境っていうのが整ってるので、そういう面では初心者向きかなと思います。他はプチ整形から骨系のがっつり施術まであります。私顎の骨切ってもらいました。で、悪いところがこれ高須さんと一緒なんですけど、この施術といえば伊勢屋みたいな感じのがまだ確立されてないかなっていう。電話とかカウンセリングで聞くと、ある程度この施術ならこの医師が得意ですよみたいなのを教えてくれるんですけど、どの先生もいろんな施術をそつなくこなしてるみたいなイメージで、まあ整形をねあんまり後押ししないっていうスタイルでやってらっしゃるので、仕上がりも結構ナチュラルなものを勧められることが多いです。なんで整形がお好きな人にはあんまり向いてないかも。がっつりこう目尻を赤いのが見える覚悟で切ってほしいとか、そういうのは多分他のクリニックさんでもっと合うところがあるんじゃないかなっていう感じです。伊勢屋さんも結構モニター手術っていうのも取り扱ってるイメージ。まあ、本当に優しいので、ご利用しされてわけもわからないまま整形されちゃったみたいなことは多分起こらないかなって思うので、一回ここはカウンセリングに行ってみてもいいんじゃないかなって思うクリニックさんです。動画撮らせてもらってるからとかじゃなくて、結構好き。あと新宿院が結構最近できたんですけど、まあ、最近って言ってもちょっと前だけど、それまで私渋谷の方に通ってたんですけど、新宿の方やばい綺麗でした。廊下が長すぎてやばかった。稼いでんだな。でも稼いでるってことは、症例数がどんどん増えてるっていうことだから、成長率的にも今後期待できる
クリニックさんなのかなっていうふうに思います。上からですいません。4つ目、熱くなってきました。リッツ美容外科さん、ここは私が SSRO っていう下顎を後ろに下げるっていう整形をしたところなんですけど、カウンセリングとアフターケアがクソほど丁寧だった。私はね、ひろひ先生にしてもらって、ダンディズムな先生なんですけど、なんかすごい売れてるイメージがあったの、私の中で。骨といえば、みたいな。顎切るってなったらリッツよね、みたいなイメージが、私の周りでは結構あって。で、やっぱそれっていうのも、芸能人がすごい言ってるっていう噂が絶えない。なんかこの芸能人輪郭変わったよね、とかそういう話が持ち上がると、私はそういう話あんま好きじゃないんだけど、まあ、リッツなのかなっていう話題が上がるくらい、リッツイコール骨、みたいなイメージが私の中ではあります。まあ、そういった大規模整形ができる。もう SSRO とか、あと私やらなかったんですけど、この上顎の骨を切ってこう、ここを縮めるっていう手術もあるんですけど、それとかも、やっぱ私の周りだと、一番に名前が上がるのがリッツかなっていうぐらい、クリニックで言えば。先生の話になるとまた別の人が出てきたりとかもするけど、クリニックで信用できるっていうと、リッツさんがよく話に上がるなっていうイメージです。でもカウンセリング結構バスバス質問した方がいいです。ひろひ先生だったら。クソほど丁寧なんだけど、整形クロートの人もいっぱい来るところだから、あ、わかってるのかなって思われちゃうと、カウンセリング終わっちゃうから、聞けば聞いただけめっちゃ答えてくれます。だから勉強になった、普通に。で、SSRO やった時に私入院したんですけど、入院室がバリ綺麗、広すぎてテレビが見えないの。私あの日の夜のことめっちゃ覚えてる。リッツが恵比寿駅の駅のめっちゃ近くにあって、ホームがね見えんですよ。電車の音とかを聞いたりとか、発車音を聞いて、あー生きてるって思った記憶がある。死にそうだったから。で、その日にちょうどYouTuber が出てるテレビがやってて、それ見てて、ただマジで見えないの。こう顔が腫れてて若干目見づらいっていうのもあるし、部屋が広すぎて、ちゃんと洗面台がこっちにあって、ベッドこっちにあって、テレビが向こうにあるみたいなお部屋なんだけど、マジで広すぎて全然見えん。そのぐらい豪華。結構入院室って言っても、ロッカーがあって、カーテンで仕切られた、だけの部屋みたいなところもあったりするので、しっかり個室だったなっていう感じ。悪いところは高い。これはでも仕方ない。やっぱり大きな手術をいっぱい取り扱ってるっていうところと、接客スキル、そして先生の執刀技術で、アフターケアが丁寧っていう風に考えると、日本国内で言えば妥当かなと思います。ちなみにしかもあって、私今リッツに通ってます。クソ高いです。調整料が1回1万円かかるんですけど、でもやっぱクリーニングとかもしっかりとやってくれたりとか、芸能っていう仕事を結構気にしてくれたりとかってするので、とてもいいなっていう風に思って通い続けてます。5つ目、ベリテクリニックさん。鼻施術といえば福田先生っていうイメージがやっぱり私の中であります。退院の修正とかをよく扱ってるんですけど、福田先生って。私もその一人で、ずれたプロテーゼを修正してもらうのと、プラス、鼻のフルカスタムっていうのをしてもらいました。福田先生は、カウンセリングがすごい独特なんですけど、ハマるともうこの先生しか無理っていう、信者のような患者さんになってしまうという、私もその一人なんですが、ここもアフターケアが丁寧だし、高級なイメージがあるんですけど、福田先生のイメージが強すぎて、ちょっとコミカルな印象になってます、私の中だと。エリテのね、銀座に私は、よく行ってたんですけど、まあ、綺麗ですよね。しかも、こう、銀座の一等地にあって、やっぱここも稼いでんだなって。クリニック見ると私、こう、天井が高いかなとか、いいビルかなとか、置いてある椅子がすごいかなとか、いろいろそういうのを見ちゃうんですけど、ベリティさん本当に綺麗だな。窓がね、こう、でっかくて、そっから銀座が見下ろせるんですけど、その印象がすごくありますね。あと私、会ったことないんですけど、名古屋院の李先生、っていう方がいて、その人がいいって言ってる子が周りに多いです。何がいいのかわかんないんだけど、うまいっていう院長先生なんですね。福田先生、李先生はよくいい意味で名前を聞く先生だなって思います。李先生は何が得意なんだ。あ、でもやっぱ鼻、あ、でも鼻、いろいろやってる。え、待って、いろいろやってるわ。口角いっぱいやってんな。え、輪郭もやってるし、二重もやってるし。でもやっぱ鼻？鼻は結構大規模にやってる症例がありますね。やっぱベリテって鼻のイメージだな。っていう感じです。で、悪いところ言うと、ここも、クソ丈、鼻で200万した。でもやっぱ退院の修正とかって一番お金かかるんですよ。例えばベリテでやってやり直したいからとかだったら全然もっと安いと思うんですけど、退院の修正でね、行く人
が多いからどうしても高くなっちゃうかなって思うんですけど、でも技術は私はすごい良かったなっていう風に思います。でもね、綺麗なんだけど、入院部屋とか接客とかはリッツとかと比べるとちょっとアットホームな感じかも。まあベリテに行くならフルカスタムみたいなとこあるから、最初整形初心者の人があんまり行く場所じゃないかも。一周プチ整形やり終わった人とか、なんかこう直してほしい人とかが、さてそろそろかっていう感じで行くイメージ。でもかといってプチ整形だったりとか肌治療系とかもないわけじゃないんですけど、まあなんとなくクロートが行くイメージだなっていう感じはあります。はい、というわけで今回最後です。 TA クリニックさん、こちらなんかこう悪い印象を持ってる人多いんじゃないかなって正直思うんだけど、 YouTube でよくコラーゲンリフトの PR をしてらっしゃったかなっていう感じで、私の中ではそのリフトの印象が強めです。で、本当に悪い噂が多いですけど、正直ね、なんですけどちょっと言われすぎな感じもある気がする。っていうのも、あの私の周りで TA 行った人いるんだけど、みんな言うのが思ったより全然良かったみたいな、やりすぎな整形もやってくれちゃうんですよ。だから旗から見た時に、え、これ正解なんっていう疑惑が生まれやすいのかなって私としては思った。例えば他のクリニックさんとかが、いやもう無理だよ、それ以上切れないよっていうところを TA さんは受けてくれるみたいなイメージ。すごい目頭切ってくれとか、目尻切ってくれとか、患者さんの希望に良くも悪くも合わせてくれる。言ったら怖いもの知らずっていうか、なんかその感じがちょっと韓国整形っぽいなって思います。韓国整形もいろいろあると思うんですけど、トラブル回避よりも希望に沿うっていう方に寄ってるかなっていうか、日本のクリニックさんってやっぱトラブルになるのが一番めんどくさいから断るお医者さんとかも多いんですけど、韓国だと割と本当に見た目に変化出るようにザクザクっと切ってくれるみたいなクリニックさんが多いのかなって思うので、そういうところで言うと日本っぽくないかなっていうか、仕上がりが韓国風とかじゃなくて、やり方がなんかそこを良しとするか悪いと捉えるかの話だと思うんですけど、私としては結構周りにもドール画を目指して整形してるっていう子とかも結構いるので、そういう子は TA に行ってやったりとかってしてます。で、じゃあやっぱ行ったら全員そういう感じなのかっていう話なんだけど、私ね付き添いで行ったことあるんですよ、友達の。なんだけど仕上がりナチュラルだった。てかナチュラルにしてって言ったらその通りにもやってくれてました。なんでまあ本当に向き不向きかなっていう風に思います。ここに関しては評判が一人歩きしてるかなっていう印象。クリニックなんて大元辿ったら悪い噂が出てこないとこなんてないからね、なんかこう悪目立ちしちゃってるのかなっていう感じも少々感じたりはします。で、料金に関してはね、ここはまあ普通かなっていう感じの印象ではあったんですけど、ただね、たまにめちゃくそ安いのが出てくるんですよ。これは何みたいな。例えば二重の埋没法9000円とか、片目9000円で両目が 12,900円、これがスタンダードクイックっていう手法で、で別のやり方のナチュラルデザインっていう方だと片目6万円だったりとか、かと思ったらナチュラルデザインオプティマルっていうやつもあって、それが12万円片目だったりとかね、結構ねいろんな手術があって、やっぱ上級者向けだなっていう、どれがいいとか見極めが難しいのかなって思うのと、あとカウンセリングに行った時にちょっとギャップを感じやすいかなとか、値段に対して。同じ施術でもいろんなメニューがすごいいっぱいあって、値段の幅がものすごいので、話を聞いてみるっていうことが本当に大事になってくるかなっていうふうには思いました。メニュー表を見て。まあ、ドクター指名するとプラス2万円とか結構細かく書いてくれてるんですけど、結構サイトだとわからないことが多いのかなって思うので、まあ、どこのクリニックさんもそうなんですけど、カウンセリングっていうのがやっぱ大事になってくるかなと思います。でもさ、すごいね。銀座、新宿、高崎、大阪、仙台、めっちゃある。こんなんあったっけ前ってぐらいある。TA さんもここ数年でいきなり知名度がバーって上がって、今後結構大手になること間違いなしかなって私は思ってるので、悪い噂も結構あるけどね、そういうリスクを考えることってめちゃめちゃ大事なんだけど、情報の取捨選択っていうのをうまくやらないと逆に損したりとかっていうのもあるので、おすすめだよーとは私もやったことないから言えないんだけど、てかどこもおすすめではない別に。人それぞれ合うところっていうのがあるから。なんだけどここはなんかこう不思議な広まり方がしてるなっていう感じなので、まあ、今後どうなっていくのか楽しみな感じのクリニックさんであります。ちょっと持ち上げすぎ、なんか案件っぽい。全然どこも今クリニックさん
案件もらってないんで、まあ、なんか私の素直な感想と周りで受けた子から聞いた話の印象としてそう思いました。てか TA さんサイト見やすいね。めっちゃ先生の顔と一緒に載せてくれてんのめっちゃありがたいわ。先生の顔で意外とその人の美的感覚分かったりするからさ。はい、というわけで6つのクリニックさんを今回は紹介させていただきました。いろいろといいところも悪いところもお伝えしたんですけど、これは私の主観であって全員に当てはまる話ではもちろんないので、何事もやっぱり下調べと言ってみることからって思うので、まあ私が今日言った中でここだけは言っちゃダメみたいなところってないんですけど、私の意見も鵜呑みにせず、私も素人なんでね、患者でしかないので自分の足で自分が納得できる未来をこう変えに行くみたいな気持ちで、そういうのを忘れないでほしいなって思います。で、まあ今回結構 YouTube とかでも見かけるかなっていう、みんなが情報知りたいかなって思うクリニックさんをピックアップしてお伝えしたんですけど、このクリニックさんってどうなのとか、次の動画で扱ってっていうクリニックさんがあったらぜひコメント欄で教えていただければ紹介できるかな多分って思うので、よろしければコメント欄でお願いします。私はどこもやっぱり特徴があって、いいところもあり悪いところもありっていうのが普通だと思うので、どこもいいと思います。その人に合うか合わないかなんでね、しっかり考えて設計してください。というわけでだいぶ長い動画になっていると思うのですが、ここまで見てくれてありがとうございました。またねー。